初主演とかの時はもちろんもうあの目から涙がほろりしました。落ちる時は落ちるって思ってるので、やっぱり結構さっぱりしてるかもしれないです。盗めるもんは盗もうと思って。はい、というわけで始まりました声優エンタメチャンネル、司会を務めております小田俊光です。よろしくお願いいたします。どうもありがとうございます。ということで毎回素敵な卒業生の方をゲストにお迎えしまして、さまざまな情報を発信しておりますこの番組。今回も素敵なゲストの方にお越しいただいておりますので、早速ご紹介させていただきます。峯田ひろむさんです。はい、皆さんこんにちは、峯田ひろむです。よろしくお願いします。よろしくお願いいたします。はい、ということで、いやいや本当毎回いろいろとお話ありがとうございます。はい、なんか原点に立ち返るようなお話なんかもいただいてるのかななんて思いつつですね。いやいやいや、恐縮です。はい、いえいえ、こちらも勉強させていただいてるんですけれども、そんな感じで、まあ、今までちょっと峯田君のいろいろパーソナルな部分なんかをですね、はい、お伺いしてきたんですが、今回はちょっと業界的な部分も、はいはいはい、そういうところでいろいろ掘り下げた感じでお伺いできればなということで、こんなテーマを設けさせていただきましたので、はい、ちょっと発表させていただきます。はい、教えて峯田ひろむのオーディションエピソードというこんなテーマになっておりまして、まあつまりこの業界とじゃあ改めて向き合ってっていただいている現状についてというところを、少し経験なんかもいろいろ交えながらお話聞かせていただこうかななんて、まず最初にあのこの事務所のオーディションみたいなところについてお伺いしていくっていう流れからなんですが、峯田くんは今あのスターダストプロモーションさんという事務所に所属されていらっしゃる、はい、ということなんですけれども、ここをまず受けようとされた経緯、受けようと思った経緯っていうのは何かあれば教えていただきますか。そうですね、あの事務所を探してる際に、はい、こう AMG 卒業してから1年後ぐらいにあの事務所を探し始めたんですけど、そうなんですよね、そこが結構特殊といいますか、だいたいプロダクションオーディションっていうのがね、はい、この学校ではあったりっていうのがあるんですが、峯田君の場合はそこじゃないところから、はい、そこじゃないところで、はい、あの自分でこう調べたりとかして、うん、あのスターダストのそのオーディションを見つけた時に、はい、その声優部立ち上げる時の1期生のオーディションだったんですね。あ、そうですよね、スターダストさんってそもそも芸能プロダクションっていう位置づけから声優の部門を作りますよという、はい、そういうタイミングだった。そうなんですよ、うんうん、でいろんなところを見た中で、あ、これ今立ち上げメンバーならもしかしたらその最初のメンバーだから、はい、より多くこう、はい、なんでしょうね、自分に関わってくれるかもしれないと思って、なるほど、チャンスがということですよね。はい、応募したっていうのがきっかけですね。なるほど。で実際にちょっとこれお話しできる範囲ということで本当にお伺いしていくんですけども、うんうんうん、当時その時オーディションって、はい、どんな感じで最初進んでいったとかっていうのをまず伺っていいですか。そうですね、あの大まかに言うと最初に書類審査があって送ったわけですよね、ご自身でね、はい、書類審査で書類を送りました。はい、うん、その後に動画審査なるものがありまして、はい、そのなんでしょう、自分のアピールポイントと自己紹介を動画に向かって、はい、何秒以内にアピールしたのを送ってください、はい、それって先に書類がまず通りましたよ、で次っていう通りましたよからの動画審査です。で動画審査でまた動画を送ります。はい、でそこで受かったらやっと面接に行けるんですけど、じゃあ動画審査がちょっとある種の二次審査的な部分を、そうですそうです、友達に撮ってもらってその動画で、はい、いざ面接に来てくださいと、はい、いうことで、はい、面接に三次審査という形で行くんですけど、行かれたんですね、はいはい、でその三次審査でこう集団面接で実技やら歌やら、はい、あと質疑応答やらをいろいろして、その後にですね、はい、その数時間後に最終審査がありますっていう風になって、もうすぐに、でその最終審査の時間まで、この時間までに連絡するんで、連絡がない人はもう落ち落選ですみたいな、怖い、はい、のがありまして、はい、でもギリギリまで連絡が来ないんです。怖い怖い怖い。でもあ、もうこれは落ちたなと思いながら、まあ、仕方ない、また次頑張ろうと思いながら帰ろうとした矢先にこうメールが届いて、あの最終審査ですっていう風になって、そこから最終審査を受けて無事こうスターダストプロモーションに所属することになったんですけど。あ、ちなみにその三次審査的な最初の面接って大体何人くらい同時で受けられる感じなんですか。5人ぐらい受けてましたね。はあ、はい、そうなんですね、
で5人ぐらい受けられて、で数時間後に最終があるよと、はい、そうですね、最終はその何人か呼ばれるんですけど1人ずつ面談という形で、面談をされるんですね、はい、その時の待ってらっしゃる気持ちとかどんな感じでした最初。まあなんでしょうね、なんかドキドキしつつも、はい、もう自分のことをやっぱりこう話さないと、やっぱりそのパーソナルな感じで受け止めてもらわないといけないと思ったので、はい、あんまりその包み隠さずにやっぱ自分をアピールするっていうことにやっぱ徹しましたね、はい、ちなみにその前で見ていただく方って大体何人ぐらいいらっしゃるんですか。その当時だと 4,5 人いらっしゃいました。まあ当たり前の質問になっちゃうかもしれないですけど、緊張ってされましたか。あでも緊張はそんなにしてなかったかもしれないです。どちらかというとその自分のことちゃんと言おうっていうのが強かったので、はい、緊張より先にそっちの気持ちが勝っちゃったっていう。結構昔からあんまり緊張ってされないタイプ。あんまり緊張しないタイプなんですけど、はい、最近もあんまり緊張しなくてですね、なんかたまにあるんですけど、なんか緊張するのって自分がいつも以上のことしようとしてるから緊張するみたいなのをどっかで見まして、はあ、なんか言いますよねそういうの、はい、なるほどなって思って、ええ、もういつも通りで頑張ろうっていうふうに思ってからあんまり緊張しないんですけど、はあはあ、それでも緊張することはあります。あ、まあ、もちろんね、はい、人間ですからね勝手に体が緊張しちゃってる時があるので、はいはい、その最終的な面接ってどんなことを会話したり聞いたりとか聞かれたりとかあるんでしょうか。目標とか夢とかじゃなくて結構雑談をした覚えはありますね。へえ、それなんですかね、やっぱちょっとコミュニケーションを取るみたいなところで見極めていくんですかね。なんですかね。ね、なんかやっぱ人間性とか多分見られるんですよね。多分そうだと思います。実技的な部分で言うとやっぱ演技とか歌なんかもやっぱりありました。ああ、そっか。それ課題的なものですか。それとも得意なものを何でも歌ってっていうことなんですか。と演技に関しては課題があるんですけど、はい、歌に関しては僕の時はなかったです。その縛りが。なかったので自分の歌いたい曲持ってって、はい、で歌いますっていう感じだったの。はあ、そうなんですね。最初所属されたメンバーっていうのは大体何人ぐらい最初いらっしゃったんでしょうか。そうですね、10人いかないと思います。わあ、でもやっぱそうすると選ばれたメンバーだったんですね。そうですね、少なかったと思います、ね、ですよね。ある種その事務所内では僕が最初に入ってきた人間なので、ええ、もう自分よりもその後輩しかできないという謎のシステムがありまして、はい、だから先輩っていうのはその現場でしか会えない存在というか。確かに確かに、はい、そうですよね。なのですごく先輩と話せる機会というのはすごく貴重な、ありがたい機会っていう。なんか業界でのノウハウ云々もあんまりね、事務所がね老舗の大手の方って大体先輩いらっしゃいますから、そこからみたいなことがあるけど、あまり事務所内でそういうお話できないんですもんね。はい、そうなんです。現場にいてやっとっていう感じでしたね。はあ、そっか、いろいろあるんですねそういうところは。わかりました。そうしますと、まあ当然所属されてここから活動されていくっていう流れになるんですが、はい、ちょっとここからはじゃあそのオーディションというのもですね、プロダクションのオーディションもあれば当然これからは作品のオーディション、うん、まあこういうところもっていうのを伺っていきたいと思うんですが、はい、まあ情報によりますと2021年アニメ初主演などいろいろと今ご活躍されてる、はい、まあ峰田くんなんですけれども、はい、初めてそういったアニメ、まあ舞台などでも受けたオーディションって事務所に入られてからなんか覚えてらっしゃいます？どういう思いで受けたとか緊張もまあったんですかとかっていうところも。やっぱり最初の頃はやっぱりそのオーディションっていうものがやっぱりその仕事につながる大事なやっぱその架け橋というか、うん、そうですよね、もちろん、はいはい、ありますあります。なのでなんでしょうね、その必要以上に力が入ってたと思いますね今よりも。でも入りますよね、はい、それってじゃあ今は少し変わってきてるってことですか。今もそのオーディションに対して望む気持ちっていうのは変わりないですし、それよりもさらにこう増してるものがあるんですけど、はい、思いとしてはそういうことですね。そうなんです。アプローチの仕方がちょっと変わったりとかしましたね。僕は結構原作見るタイプの方なんですけど。あ、原作ありますよねアニメとかだと、はいはい、たまに先輩方に聞くと見ない方もいらっしゃるので、うん、確かにこれは本当にいろいろオーディションっていろんなアプローチの仕方が役者側ありますよね、はい、そうそう、原作見る見ない派って結構話出ますもんね、はい、で僕結構見る派で、うん、でその該当シーンの箇所を漫画だったらその台本用紙に書いたりしますね結構。
はあ、あのこれ実はオーディションって原稿で何個かセリフがある中で、はい、そのつまりここの漫画のこの一シーンをちょっと取り上げてとかっていう、そうですね、そういうやり方あるじゃないですか、はい、そこはじゃあもうしっかりとそこをあの書きます。まあ、自分に分かる程度、そのちゃんと自分がそのいろんなものを動かせるようにこうパーツとなるような部分を書いてってみたいな感じで臨んでますね。そっか、リサーチしてそこをしっかりそれをトレースしていくっていう形ですよね。はい、はあ、なるほどな。ちなみに舞台のオーディションみたいなものっていうのもあったりしますか？舞台のオーディションも最近は受けてはないんですけど、はい、前その自分がそのゲームもやって舞台もその自分が出るっていう、はいはい、作品のオーディションの時とかはそうですね、舞台のオーディションはやっぱりその声だけじゃなくて体の表現とかもやっぱり使うので、はい、そういうところではやっぱ違うなと思いながら、やっぱそこは声優としてっていうもののオーディションとはだいぶ違う部分だな、見られるところは違いますね。今まで受けたやつだと急に丸一曲曲流すからこの間ずっとこの空間で踊ってなさいみたいな。それいきなりですか？はい。その曲もいきなりですか？その曲もいきなり、今から曲流すんで、はい、じゃあその曲が終わるまでこの空間で踊ってくださいって、こう広い空間なのでその曲を感じながらもうその場で即興で踊るっていう、はい、オーディション内容ですか？オーディション内容。それ事前に知らされてないんですか？知らされてないです。実技って書いてありました。ただ実技って書いてある、はい、実技って書いてあります。間違いではないんですけど。それをお一人でいきなり、他にも何人か集団で何人かでやります。で同時にみんながその空間で踊るという。そうですね、それぞれの踊りで踊ってました。すごい。で大体どれ時間にすると何十秒とか。あ、まあでも30秒から1分ぐらいの間で。いやそんなに、はい、で終わって、まあじゃああとは結果でっていう感じ。そうですね、っていうのがありましたね。オーディションですと。すごいこと経験されてるんですね。いやいや。どうですか、それでまあ実際オーディションっていうのは当然ですけれども、はい、受かることもあれば落ちることもある、はい、うん、まあいろいろそういう時にどういう、普段受かる時もそうですしね、はいはい、落ちる時もそうですけど、うん、受け止めを自分なりにはされてるスタンスでっていうのはありますか？受かった時はやっぱりその役を任せていただいたっていう形で、まあもちろん原作があれば原作者さんでも、周りのアニメのスタッフさん、そしてもう幹事の会社の方々がもうすっごいいろんな人が携わっている中の一番こう矢面に立つ仕事というか、そういう部分のプレッシャーはすごい感じますけど、なんか精一杯自分のできることをしっかりこうテイクに残せるように頑張ろうというふうには思いますね。いいですね。あれってどうなんですか、あの受かりましたよ、あなたでお願いします、はい、宮田君お願いしますってなった時は嬉しさが先、それともプレッシャーが先とか、なんかそういうのってあったりするもんですか？嬉しさの方が早いと思うんですけど、結構実感するのに時間がかかりますね、僕は。初主演とかの時は、ええ、もちろんもうあの目から涙がポロリしました。ですよ ね、 やっぱりしましたね、うん、したんですけど、もうその後もうちゃんと帰れるかどうかが不安でしかなかったですね。今こんないいことがあって自分はちゃんと家に帰れるんだろうかっていうのよく言いますよね、あのいいことがすっごいくなると。そうです、ね、ちょっとこう悪いことも起こるんじゃないかっていう、っていうことを考えてました最初は。なるほど、わあすごい、やっぱいいですね、そういうのが。やっぱ作品が始まってからは徐々に実感していくんですけど。あーですね、はい、あとはそうなりますと、その逆があるということになると当然落ちることありますという、はいはい、ありますね、もちろん。そういう時ってどう感じたり受け止めたりされてるんですか？あ、そうですね、落ちる時は落ちる時は落ちるって思ってるので、やっぱり、はい、はい、意外とじゃあいい意味で受け止められるし受け流せるし、ね、っていう感じ。結構さっぱりしてるかもしれないです。あら、それはもう昔からそんな感じですか？はい。すごい。なんか悔しいとかではなくて、自分じゃなかったんだなっていうところでもうパンってできますし、でもちろんそれの受かった人見て、あ、なるほどなって思って、じゃあこれを次は自分の中に取り入れていく、ここが自分のできてなかったからこういうふうにしていこうっていうふうに、こうなんでしょうね、勉強させてもらえる機会なので。ああ、そういう捉え方をされるんですね、はいはい、もうなので落ちたらその勉強できる機会っていう感じで。
もちろん受かって勉強できることもあるとは思うんですけど、あ、そうですよね、はい、うん、そっか、落ちたら落ちたなりにその受かった方のを見て勉強ができるよという捉え方があるということですよね、はい、まあ、悔しい、畜生、なんで俺じゃねえんだとかはならないです。意外とこれ実は声優あるあるかもしれないですけど、落ちて本当に思い入れがあって落ちちゃうと結構その作品が見れないなんて方もいらっしゃったり、よく聞きますですよね、はい、でなんかちょっとどうしてもね、うん、もうわだかまっちゃって、うん、なんで自分じゃみたいなとこで、うん、ね、人によっては、はい、もうしばらくそこでちょっと何ヶ月か引きずるなんて方も聞くんですけど、 それはないんですね。ないですね、僕の中では。もちろんその作品をそのオーディション受けるときはもちろん受かる気持ちで受けますし、うん、はい、その時の精一杯をやっぱ目の前でやるんですけど、はい、それじゃなかったってことをもうその落ちたという結果で理解するので、うん、ってことはどういうことだったんだろうっていうのをその受かった人のを見て吸収するっていうのが、少しでもやっぱ盗めるもんは盗もうと思って、うんうんうん、すごいです。意外とこれが多分これから声優を目指す方で、うん、実際にちょっとそういう新人というカテゴリーになったりしてオーディションなんかも受け始めると、うん、今峰田君がおっしゃってることがどれだけすごいことかっていうのは多分感じるんじゃないかなって思うんですけれども、はい、そんなようなことでですね、ちょっと本当に数回にわたっていろいろとお話をこうやって貴重な経験談も含めて伺ってきたわけなんですが、はい、ちょっともういろいろ時間も差し迫っておりまして、なんと、はい、そうなんです、まあ、締めという流れになるんですけども、はい、これからまあこのチャンネルをご覧になってて、うん、声優を目指そう、もしくはどうしようみたいに思ってる方に向けて何かこうメッセージをいただけるとするならばどんなことをということをちょっとお願いしたいんですが、やっぱりそうですね、辛いことも楽しいことも等しく同じぐらいあるんですけど、ええ、まあ、その楽しいことの達成感が辛いことを結構上回ってくるので、そういう部分に何でしょうね、喜びを見出せるのであれば、うん、やっぱこの声優って仕事はすごく魅力的な仕事だと思うので、はい、ね、そういうふうに目指して今後現場でご一緒できるように僕は長く続けられるよう頑張りたいと思いますので、ぜひ現場でお会いできたらお話しください。よろしくお願いします。ありがとうございます。でも本当にここ数回にわたって本当に貴重なお話いっぱいあったなと思ったんで、はい、僕からも本当にどうもありがとうございました、はい、こちらこそありがとうございました、はい、というわけで声優エンタメチャンネルでは皆様からの様々なコメントを募集しております、聞いてみたいことですとか知りたいことなどございましたら下のコメント欄の方にぜひぜひいろいろと書き込んでいただけると嬉しいなと思っておりますし、またもしよろしければチャンネル登録も随時募集しておりますので、そちらもぜひよろしくお願いいたします。では最後に例のキャッチフレーズをいただくということで、はい、はい、終わりにさせていただきます。それでは行きます、どうぞ。夢を夢で終わらせない声優エンタメチャンネル、ありがとうございます。峰田ヒロムさんでした。ありがとうございました。どうもありがとうございました。うわーってぶつけるんですけど、はいはいはい、キュートな一面発見チャンネル。